べ。今日はね、あの下津井の鷲羽山ハイランドの近くに来てます。あんまりね、通ることないんですけど、通ることないっていうか、歩いてここを通ることはほとんどないかなと思います。で、昔はですね、下津井電鉄が通ってたんですよね。だからこの道ですね。で、おそらくね、これは下津井電鉄のトンネルだとは思うんですけど、それ痕跡っていうのはないですけど、まあ、ちょっと特殊な感じです。ちょっと今日はね、この鷲羽山、下津井手前のエリアをちょっと探索してみようかなと思います。で、ここに、電車がね、走ってたのが1991年だったかな。で、こちらが鷲羽山ハイランドの関係施設、ボーリング場ですね。休業してるもんね。
なるほど。瀬戸内 小島ホテルへのお越しのお客様へ、この道路は搬入専用道路、鷲羽山ハイランドの専用道路なんですね。関係者を、1983年YouTube、Instagram 始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。